各地で織田の反抗勢力が兵を挙げ、信長包囲網が形成される中、呼応するように武田信玄も動いた。大軍を率いて甲斐を発した信玄は精神を図り、家康の本拠である三河へと侵入する。家康は信長に救援を要請するも、信長は反抗勢力との戦いに追われ、援軍を出す余裕などなかった。最強を誇る武田の大軍を間近にして、籠城すべきか迎撃すべきか、家康は難しい決断を迫られる。三方ヶ原の戦い。若、武田勢は我らを無視して三河を抜ける気配にて、ここは下手な手出しをせずやり過ごすのが上策かと。間近に敵がいるってのに見て見ぬふりをしろってのか。情けねえな、三河武士の名が泣くぜ。それに武田が進む先は兄上の領国だ。ここで止められないなら、私は何のための盟友か。勝算があるならばわしも止めはいたしませぬが、こたびは相手が悪すぎる。確かに、いたずらに戦を仕掛けても家臣を危険にさらすのみだろう。しかし、もうあんた当主でしょ、ビシッと決めなさいよ、ビシッと。やはりこのまま何もせぬというのは、兄上の盟友としてあまりに情けない。出陣するぞ。そうこなくちゃ。へえ、武者震いしてきたぜ。ならばせめてわしが物見から戻るまでお待ちあれ。どこぞに勝機が転がっていないか探ってまいりましょう。この乱世、私に何ができるのか。ちゃっちゃと片付けましょう、家康。
味方の砦を取られながら信玄が去るのを手をこまねいて見ているなど耐えられない。半蔵はまだ物見から戻らないようだが、待っている止めなどない。皆の者、出陣だ。精神せよ。目障りの砦は見つぶして構わぬ。ただ勝つ殿をお守りするのだぞ。討ち死に。そんな叔父上。殿のため戦場に散るならば本望よ。討ち死に。平門任せなさい。討ち死に。家臣が次々と私のために。信玄、お前を討ち取り皆の無念を晴らせ。徳川の小僧が激している。面白い。格の違いというものを教えてやろう。ここよ。信玄の進軍が止まった。これは好機だ。攻め手を休めるな。ここまで敵の手が及ぼうとは。骨がないわよね。次よ次。なんと見事な。聞かせていただこう。敵将撃ち取ったり。受けてみよ。浜松城に敵を寄せつけぬよう取り返した砦の守りを固めておくのだ。家康めチョコザイナ、一度引き体勢を立て直せ。開門。敵は浮き足立っているぞ。そのまま攻め込め。いざや尋常に勝負せい。聞かせてもらう。猛将で鳴らす岡部、俺たちの結束には太刀打ちできなかったようだな。我らを阻む者は退けた。今こそ信玄に向けて進軍するぞ。開門。読みが当たったようだな。今だ、かかれ。開門。俺たちの動きを読んでやがったか。しゃらくせえ、返り討ちだ。クエイト、どうやら城の近くにいた敵勢は我らをおびき寄せるための餌だったらしい。これが信玄の戦。やはり一筋縄ではいかない相手のようだ。徳川勢に大事な二打を奪われてはならぬ。かかれ。敵将撃ち取ったり。悔しいが、ここまでか。お見事にござった。判断なく畳みかけよう。罠にかかった徳川勢を揉み潰すのだ。次々と敵勢が。この状況で正面突破は悪策。別の手を考えなくては。おお、敵の二打を奪えたようだな。おそらくは兵糧であろう。これは助かるぞ。奪った兵糧は
残らず兵に分け与えよ。腹を満たしてこの激戦に耐えるのだ。くそ、俺たちの兵糧が。地のリナならば心得ている。正面が難しいなら西の参道から武田勢を攻めてはどうだろう。妙案かと。ならば我らは北へと進み敵の目を引きつけておきましょう。九三郎、頼む。そなたらの働きに期待していると。地産平にご容赦。これよりこの半蔵が若になり変わり敵勢の目を欺きましょうぞ。ならば頼んだぞ半蔵。そなたの術で九三郎たちを支えてやってくれ。家康はあそこだな。者ども撃って出よ。敵総大将を討ち取ってしまえ。開門。受けてみよ。よし、我らは参道を迂回して信玄を目指すぞ。よし、伏兵の奴らをねじ伏せてやったぜ。三河者を勢いづかせてしもうとか。この策を見破られれば信玄には近づけない。みんな、半蔵を私と思って守り抜くのだ。敗北条件変更。家康の首のほか用はない。死にたくなければ道を開けよ。骨がないわよね。次よ次。耐えきれん。聞かせてもらう。敵将討ち取ってやったわ。悔しいな。ここまでか。なんと見事な。礼を申す。ここは私が。悪くないよね。我が身くらいは己が力で守らねばな。受けてみよ。家康か。なぜ貴様がここにいる。まあいい、その首俺がもらってやるわ。別動隊も順調に進んでおるようだ。わしらも一層奮起せねば。参道にネズミが紛れ込んでいる。排除しろ。ここにも伏兵が。信玄め、周到だ。まだ家康を撃てぬのか。みんな急げ。親方様のお叱りを受けるぞ。敵の攻勢悪くない。勢がさらに強まったか。家康が二人。どうなっているのだ。
何としても耐えねばならぬ。受けてみよう。私とてモノノフなのだ。聞かせていただこう。おお、やりましたね。わしに付き合え。私とてモノノフなのだ。受けてみよう。よし、信玄のもとへ急ぐぞ。山道の敵の勢い侮れぬ。父上、私がこの命に代えても止めてまいります。シロ、騎馬隊をつけてやる。武田の部位をお前が示すのだ。父上の手を煩わせるわけにはいかぬ。武田の威信にかけてそなたらを討つ。よもやここまで来ると仕方あるまい。少し相手をしてやろう。幼き頃は己が境遇を嘆くばかりであった若が、こうもたくましくなろうとは。とはいえまだまだ危うい。わしら家臣が支えて差し上げねばな。ここは私、織田信長こそ天下の器。あなたに兄上の邪魔はさせない。お前にそこまで言わせる信長という男、潰すのが楽しみになってきた。敵将撃ち取ったり。聞かせていただこう。なんと見事な。我ながら不甲斐ない。やっちゃう。俺たちはあの武田騎馬隊を退けたんだ。もし私は天下無双なのか。悪くはないが、まだ及ばんな。俺は先を急ぐ。ここまでにしておこう。危機は去ったが、多くの家臣を失った。私はなんと愚かなこと。帰りましょう家康。私たちの城へ。どうやら危機は去ったようですな。力は尽くしたが、やっぱ強えな武田は。私の身勝手な決断で多くの家臣を失うことになった。挙句武田を止めることもできず。みんなすまぬ。家康、誰もあんたを責めたりしないわ。私たちはやるべきことをやれる限りやったんだもの。瀬名様の仰せの通りです。大若、悔やんで立ち止まるよりも立て直しを急がねば。そうだな。この悔しさを糧として前へ進もう。
竹千代、聞いたか？信玄の野郎、海に引き上げたらしいじゃねえか。そのようだな。兄上に害が及ばなくてよかった。しかし、なぜ信玄は上洛を思いとどまったのか。噂では陣中で病を発したとか。案外俺らと戦って疲れちまったんじゃねえか。だとすりゃあの戦も無駄じゃなかったってことだ。もしそうだとしても、私はあの時の決断が正しかったとは今も思えない。あの戦は私の生涯の戒めだ。私は当主としてもっと強く、そして慎重にならねばならない。領民のため、家臣のため、兄上のため、天下のため、あらゆる状況下で最善策を導き出せるようにならねば。まだまだ未熟者ってわけね。ま、少しだけ頼もしくなった気もするけど。そのようですな、バカ。この先どんな困難に遭おうとも、わしらは若について参りますぞ。